は、ブレーメンフラワーの牧野瀬です。今回はこちらのホルダーを使ってウェディングブーケを作っていきます。バラをメインにしていきますので、バラの名前から紹介していきますね。こちらがオルフィーク、ピンクがかった可愛らしいバラですね。こちらがクリーム色のクリープ、そしてこちらが新しい品種なんですけれども、シルバーがかったアンティークカラーのシャロットペリアン、そしてこちらがイングリッシュローズのフェアビアンカ、こちらがホワイトメイデーランドガーデンローズです。この垂れ下がった柔らかいラインがブーケにとてもいい効果を与えてくれます。ホルダーにはいくつか種類があります。ヘッドと言われるこの吸水性スポンジが入った部分がまっすぐについているものと、このように傾いているものがあります。デザインによって適切な方を選びください。上から水をかけたり押し付けたりするようなことがないようにしてください。そして完全に沈んだら給水完了です。給水が完了しました。Thank you.
感が出せますので、ぜひトライしてみてください。